春雨物語。地片びら。建国より第51代の帝、平城天皇が政を行ってからというもの。洪水も干ばつもなく、民は腹包みを打ち、豊かな恵みに喜んで歌い、優れた家臣たちは鳥垣を選ばず巣を作るように集まって、大道という良い年号を博士らが選んで、帝に申し上げた。帝は位についてから間もなく、弟君の神の親王を世継ぎとし、東宮御所を築かせて移らせたが、これは先代の弟君へのご寵愛あってのことだった。弟君の聡明さは君主の中でも類がなく、和漢の書にも通じ、その筆を取った書物は中国の人々がありがたがり求めて帰ったということである。この時代、唐は建宗の治める時代で、徳はおのずと隣国との交渉にも及び、新羅の愛想王は過去の先例に倣い、数十隻の船で貢ぎ物を送ってきた。帝は善良で温和な性格で、早く弟君に位を譲りたいと思い、密かにその旨を相談していたが、大臣や参議たちは、今しばらく思いとどまってください、とそれを押しとどめていった。ある夜のこと、帝は亡き先代の父上、桓武天皇の夢を見た。亡き先代が声高らかに、今朝の朝けな来る鹿の子の声を聞かずば、ゆかじ世の更けぬとに。今朝の鳴く鹿の声を聞かないうちは、夜が更けたとしても去らないつもりだ。帝はよくよく考えて、この歌の心を、鹿の声は自分の上位のことであろうと思った。また別の夜、夢に先代の使いが現れて、謀反の疑いをかけられ、絶食して命を絶たれた佐原親王の霊が、先代、父君の柏名の領母にやってきて謝っている。ただ、自分の血筋が絶えることを嘆いておられるのだ。と言って、使いは去っていった。帝はこの夢を、自分の心の弱さゆえに見る、ただの夢だとは思ったものの、佐原親王に須藤天皇と尊号を贈られた。法師や神官らは祭壇に上がり、家事祈祷を行ってお祓いをした。家臣の藤原の中成や妹の薬子らは、夢には6種あると言います。その良し悪しは定めでありましょうか。帝のお心が率直なのを良いことに、悪しき神が取り付いたのです。と言って、出雲の広成に命じて、薬を煎じて差し上げた。また、参議大臣らは相談して、あちこちの神社や寺に使いを送り、宝亀の国で、世を捨て山にこもっていた玄彬法師を呼び出して、家事祈祷を行わせた。この法師は宗図という位を賜っていたが、一族である湯気の道教の暴虐を汚らわしく思い、方々の山深くにこもり、修行に励んでいた。玄彬は朝廷で7日間かけて妖魔を払ったので、おいとまをいただきたいと申し上げたが、帝は引き続き参内せよ
と命じた。しかし玄彬は思うところがあったのか、また燕国に帰ってしまった。中成は自分以外の家臣を遠ざけようと企んで、薬子と共謀し、帝を慰めした。帝はよからぬ思いもただ笑って気遣いしてしまうので、夜な夜な行われる宴会では男女が集まって舞い歌い、その輪を八重にも巡らして遊ばれた。皆は帝の歌を歌い上げた。さおしかは夜こそ来なけ奥露は、死も結ばねば我若よなり。おじかは夜ごとに来ては目近を求めて泣くが、梅雨が霜を結ぶ季節までにはまだまだあるので、私も若々しいままでいられる。帝が杯を取ると、薬子は扇を取って踊った。三輪殿の髪の戸を押し開かすもよ、幾久幾久。お酒の神三輪の明神が神の戸をいっぱいに開いておいでなさった。いつまでもいつまでも。と袖を翻して御代をお祝いした。帝は気分もすがすがしく、朝の祭りごとも怠らずに励まれた。弟君の学才が優れていることを意味嫌い、密かに悪く言う者もいたが、帝はこれを耳にして、我が高祖が矛を取って国の道を開かせ、弓矢を取って仇を撃ってから、第10代の崇神天皇の時代までは、特に記すべきこともなかったのか、日本書紀に見るべきところはない。儒教が伝来し、立派な教えに悪を正したかと思えば、実は真実を曲げて言葉巧みに飾り立て、時代が下るほど穏やかではなくなっている。私は書を読むことには疎いので、ただ率直に努めることにしよう。と独り言をつぶやいた。ある日、大空に雲一つなく、風は枝を鳴らすほども吹いていないのに、空に轟く音がした。その時空海が参内しており、念珠を手に取って呪文を高らかに唱えると、たちまちに何者かが地に落ちてきた。怪しいことに万人が車に乗って空をかけていたのである。これを捉えて棺に押し込め、難波の堀江に沈めさせ、隠部の浜成はその万人が落ちたところに三尺約1メートルもの穴を掘らせて、勘柳の呪文を声高らかに唱えたと。ある日弟君が先代の柏原の陵墓に参拝し、何かを密かにお願いした。どのようなお心であったのか、誰も伝え聞いてはいない。帝もある日、先代の柏原の陵墓に参拝した。多くの役人が先払いをし、護衛の行列が続いている。左右の大将中将は、みこしのあちこちに弓矢取りを置いて、太刀をきらびやかに帯びていた。大きな机に供え物を渦高く積み上げ、榊の枝に色とりどりにかけたその様は、寝台もこうであったかと思わせるほどであった。雅楽寮の左右の人々が立ち並び、三種の笛と鼓の音が素晴らしいと、心得のない雑用の者までもが耳を傾けて聞いている。すると突然、怪しいことに、後ろの山から黒い霧雲が立ち上り、
雨こそ降らないが、大晦日のごとき夜の暗さになった。急いで我も我もと多くの雑用の者のみならず、お供の者たちが帝のみこしを取り囲み、左右の大将中将は列を乱して身構えた。そしてご帰還の声が高々と告げられると、多くの家々が門を開いた。ただごとではないと医者らが急ぎ駆けつけて薬を煎じて差し上げる。帝は以前から考えていた上位の前兆ではあるまいかと納得して、少しも悩む様子もなく杯をあげた。来すのの小鮎にまらびが丘のわらびを添えて、なますやら何やらを召し上がり、帝はご機嫌麗しい様子。夜には月も出て、ホトトギスが一二度鳴くのを聞いてお休みになった。空海が翌朝参内し、帝が古代中国の皇帝は遠い昔の話、それより後の時代の話をせよと言うと、空海はどの国に教えが先に立ち、国が開けた例がありましょうか。陰の東王の故事に、三隅の網、一隅我に来たれとあります。両の網三つの隅を開け放して、一つの隅の獲物だけが私のところに来い。取り尽くしてはならぬ。と言って、民の心を集めたという美談がございますが、実はこれが私欲を満たす偽善の始まりで、東王が射止めたかったのは、魚や鳥、獣ではなく、民の心だったのです。帝はただひたすら、お心が素直でありますから、そのお心のまま、祭りごとを行われればよいのです。日が昇れば起き、日が沈めば寝る、腹が減れば食べ、喉が渇けば飲む。民の心に私欲はございません。と言うと、帝はうなずいて、よしよしと言った。次に弟君が参内し、しばらく話をした。帝が、何故中国の周は800年、漢は400年もの長きに続いたのかと聞くと、弟君は賢い方でしたので、帝の心境を察して答えた。長いとは言っても、周は70年で次第に衰え、漢も初代の祖、劉邦が亡くなってから間もなく、呂氏の乱が起こっています。王が慎みを怠ったからというわけではありません。と答えた。帝は、それでは天の定めということか。天とは、日々この世を照らす高祖、天照大神の国、高間原のことであろう。儒学者は、天とは天上のことを指すのかと聞けば、人が持って生まれた天命のことだという。また、日月と流れる数の限りだとも言う。これでは意味が違いすぎる。また僧侶は、天の主帝釈天も、その冠を傾けて釈迦の教えを聞いたとも言う。なんと煩わしいことか。と言った。弟君は何も答えることなく帰っていった。翌朝、上位の命の理が下った。旧都となっていた奈良の平城に下り、お住まいになるという。元明天皇から先代に至るまで七代の都であったので、昔の宮殿があった様子を、咲く花の匂いがごとく、今盛りなり、と
万葉集で読まれたのを思い出して、その地にお決めになった。吉日を選び、今日出発する。宇治に着いたところで、車をしばらく止めて、川面を眺めて歌を詠んだ。ものの不要、この橋板の平らけく、通いて使え、よろずよまでに。武者たちよ、この橋板が平らなように、通って我に使えよ。いつまでも。この歌を歌人らが7度読み上げた。網代の波は今日は見えねど、千代千代と鳴く鳥は飼わずに群れいるを。有名な網代の波は今日は見えないが、千代千代と鳴く千鳥は川の巣に群れている。と歌ってまた杯を命じた。薬子がいつものようにお酌をすると、上皇は続けて歌を読めと言った。そこで薬子がまず最初に読んだ。旭山に吠える空は昨日にて、衣で寒し宇治の川波。旭山に日が輝いていたのは昨日のこと。今日の宇治の川波は寒く感じられます。と歌うと、上皇は川風はむしろ涼しく吹いておる。と言って微笑んだ。左中将藤原のこれなりも歌を詠んだ。君がけう朝川渡るよどせなく、我は使えんよう宇治ならで。君が今朝この川をお渡りになっても、よどんだ瀬とは違い、私はお使いいたします。よう憂うこともなく。兵部大夫立花の貢ぎも読んだ。芋に似る花としえば徳きても、見てましものを騎士の山吹。愛しい女性に似ていると読まれた花といえば、早く見たいものだが、川岸の山吹の花こそそれであった。それを聞いて上皇は、いや、それは宇治ではなく、立花の小島ヶ崎の山吹のことではないか。飛鳥の旧都で草壁の巫女の御殿のあったところだ。と言った。他にも多く歌はあったが、忘れてしまった。奈良坂で夕飯を召し上がった上皇が、この手頭はどこのであるかと尋ねたので、それは表裏ありまして、心のねじ曲がったものに例えた意味言葉です。お供いたしております我々に、どうして二心の者がおりましょうかと申し上げた。上皇は、よし、とうなずいて、旧都の宮に夜になってから入った。翌朝、上皇は御簾を上げさせて、遠くをご覧になった。東は春日、高窓、三輪山、南は高鞭山、西は葛城や高間野山、生駒山、二上山の峰々が青い垣根をなしている。なるほど。建国よりここに都を定められたのはもっともなことだ。先代は何故北にせんとしたのだろうか。と一人つぶやいた。北は元明、元正、聖武天皇の陵墓が立ち並んでおります。
と申し上げると、はるかにそちらを伏し拝まれた。大きな寺の碇は高く、東堂もあまた見えた。町の家々も、まだ京都に移りきっていないので、旧都とも言えない佇まいである。東大寺の大仏を参拝しようと、まずは出発した。上皇は大仏を見上げて、想像を超えるお姿だ。西の国の果て、天竺に生まれて、この国の陸奥の黄金の花に光を添えられるとは不思議なことだ。と言うと、近くに仕えていた法師が言う。これは、華厳経に説かれているお姿です。如来の変化は、天にあっては虚空を満たし、また、消し粒の中にも収まると申します。そのお姿は我が国にも伝来し、おみ足の裏に海岸の年号がありますが、三つのお姿があるとのことにて、五尺、約150センチ余りの大きさが本来のお姿だと言われております。と申し上げた。上皇はこれに意見を言わず、ただ黙っていた。このご性質こそ尊いことである。薬子や中成らが悪事に誘おうとしても、ただ烏帽子を傾けてばかりでお気の毒なことであった。お食事を差し上げる。上皇は機嫌よく召し上がり、難波の漁師が献上に来るのはこの近くであるか、と尋ねた。薬子が、その難波に都を置かれた仁徳天皇は、父君の王神天皇が弟君を立てて皇太子に決めておられたので、父君が崩御された後は、兄君も黙って弟君に仕えようとなされたのですが、弟君は、兄上を差し置いて即位するのは成人の道に外れるとおっしゃって皇位をお譲りしました。しかし兄君も、いや、すでに父上はあなたを皇太子に定めていると言って3年間お互いに譲り合い、皇位が空席のままになってしまったので、弟君はついに自尽してお亡くなりになったということです。難波の漁師が献上する魚はあちこちにさまよい、道で腐ってしまったと言います。天なれや、斧が物から泣くとことわざにも伝えられております。兄君は仕方なく即位されました。人々は西洋とたたえ、そのお名前は代々ありがたく語り継がれました。我が君はたった4年で退位なさったので、家臣も民も希望を失って悲しいと申しています。今の帝は中国の文を読んで、かの国の皇位を奪い取る悪風を試みたのです。と申し上げた。上皇は、やかましいと言って、これを制した。薬子は、いいえ、ここにお仕えしております家臣たちは、もう一度、京の都で福井されることを願っているのです。と申し上げた。ここには、弟君に通じている二心の者もおり、これを漏れ聞いて、都で、やはりそうであったか、と顔を見合わせた。中成がこれに続いて、君のご退位はしばらくのご病気のためであったと仰せになって、再び皇位におつきください。
金城天皇のお心と異なるのであれば、私は兵衛の神、奈良山、泉川まで兵を挙げ、ご意向を示しましょう。と申し上げた。また、町のわらべ歌に、花は南にまず咲くものを、雪の北窓、心寒しも、南の上皇をたたえ、北の金城天皇を蔑むように歌うのが、北の朝廷の耳に入り、平城の上皇の家臣を呼んで尋問したところ、これは薬子や中成らが進め申し上げていることです。今年の元旦に古い習わしによってお薬を上皇に差し上げたところ、塗祖と白山だけを差し上げて、山の悪鬼を払う塗匠さんは差し上げませんでした。上皇がどうしたのかとお尋ねになると、君に険しい山道を越えさせるわけには参りません。奈良坂は平坦ですが、青垣山の外は幾重にも険しい山道です。この青垣のうちでさえ、皆が皆、貢ぎ物を献上するわけではございませんのに、悲しいことです。と言って、涙を袖から包み漏らすほどでした。この時、上皇の御前におりまして、お聞きしたことの他には、確かなことは存じません。このありがたい御代に生まれ合わせて、誰が戦を願うというのでしょうか。と申し上げた。それならばということで、直ちに官兵を派遣して、中成を捕らえて、首をはねさせた。そして、中成の首は、奈良坂にさらされた。薬子は宮殿から下がらせて、幽閉された。また、上皇のご子息、高岡親王は、金城陛下が上皇のお心に配慮して、皇太子と定めていたのを廃し、出家せよ、との命が下った。親王は剃髪し、名を改めて、親女と名乗られた。そして、三論宗の教えを道仙に学び、真言宗の奥義を空海に学んで、なお真髄を学びたいと、貞観3年、西暦861年に中国に渡り、遠く西域を越えて羅越国に入り、心ゆくまで学ばれてから帰国したということだ。この皇太子に天下を治めていただきたかった、と、密かに上下の者は語り合ったということである。薬子は自分の罪を悔やむことはなく、恨みは募り、炎となって燃え上がり、ついには冷たい刃を身に突き立てて死んだ。その血潮は几帳や片びらに飛び走り、注ぎ流れて、ぬれぬれといつまでも乾かなかったという。勇敢な若者が弓でこれを射たが、なびくこともなく、剣で撃てば刃がこぼれて、ただ恐ろしさのみが勝り残ったという。上皇は全く関知しないことであったが、ただ自分の過ちであると言って自ら出家して剃髪し、52歳までご存命であったと史書に記されている。